せよ、ハリネミダ。はい、本日私日本に帰ってきました。一時帰国って形なんですけど、帰ってきました。やっぱり久しぶりに帰ってくるといいですね。帰ってきてお母さんと一緒にラーメン食べに行きました。韓国で売ってる日本のラーメンって結構薄味っていうか、油がほとんど入ってない、ちょっとインスタントラーメンに近いような味がするから、あんまり好きじゃなかったんですけど、やっぱ帰ってきて食べると美味しいです。早速本題に移りたいと思います。今日の動画は、私今韓国で正規留学中じゃないですか。高校2年生の時に韓国の高校に交換留学をしたことがあるんですよ。そのお話をしようと思います。なので今日の動画は私の高校留学、まあ、短期間なんですけど、高校の短期留学についてお話しする動画になると思います。では早速始めたいと思います。はい、私がさっきも言った通り、高校2年生の夏休みに2ヶ月間だけ短期留学をしました。そしてそこで現地の高校に通います。その韓国の家族のお家でホームステイをしながら現地の高校に通うんですけど、ホームステイをする家の子供が通ってる高校に一緒についていくって感じのプログラムでした。なので私はテグのお家でホームステイをしたんですけど、その子供が通ってる高校に一緒に1ヶ月半ぐらい通いました。なので語学を学んだってよりは、韓国の高校に実際に通ってホームステイをしながら韓国の文化にちょっと触れたよっていう感じの留学です。私がしたのはそういう語学留学ってよりは、高校に直接通うっていう、なんかそういうプログラムの留学なので、短期留学やけど語学留学ではないです。はい、私がどういう風にそのプログラムに参加することになったかというと、私が通ってた日本の高校が普通科じゃなくて国際教養科っていう高校で、英語とか韓国語、中国語、フランス語、ドイツ語だったかな、まあそんな感じの言語を学べるような学科でした。で、私はそこで韓国語を選択して少し習っていたっていうのもあって、留学する会社あるじゃないですか、留学会社を通じてその韓国の高校に通えるっていうプログラムに参加することになりました。で、私の場合は全額奨学金をもらっていったので、学費とかそういうのは一切かかってないですし、ホームステイさせてもらう代わりに私も日本で2ヶ月間受け入れないといけないっていうプログラムだったんですよ。なので私が2ヶ月夏休みに留学行った後に、韓国の学生が、その私がホームステイさっきした相手の子じゃないんですけど、私の家でホームステイをして、私が一緒に自分の通ってる高校に通ってあげました。一つ目は、私その時韓国に初めて行ったんですけど、ここまですっごいペラペラな韓国語じゃなかったけど、韓国の友達がたくさんできました。高校に外国人って少ないじゃないですか。なのに韓国の高校に通えるっていうのはすごい貴重な経験ですし、全員が韓国人っていう中で生活ができるので、学校に通って勉強して学校の給食食べたり、終わってから自習したり、韓国のお友達とできるっていうのがすごい楽しかったです。韓国の高校に通えるってだけですっごい価値のある留学なんじゃないかなと思います。で、2つ目、ホームステイをするんですけど、ホームステイをすることで初めて韓国に来ても手伝ってくれる人がいるっていう安心感もあるし、その韓国の手料理が食べれるっていうのがすごいメリットじゃないかなって思います。反対に悪かった点っていうのは、期間がやはり短いです。韓国語の実力もそんなに伸びないですし、1ヶ月2ヶ月って期間が短すぎて慣れるのに精一杯です。もうその現地の家族と仲良くなるのにも時間がかかるし、友達とも仲良くなり始めたところやのにもう帰らないといけないっていうデメリットもあります。でもそれでも、そういう初めて私みたいに韓国に行って、そう友達を作ったり韓国語を実際に話したりするっていう経験としてはすっごい良かったと思います。ある程度、なんやろ、会話ができる程度の韓国語の実力は元からあって、留学をすることによってもっとモチベーションを上げれる人っていうのはすっごい短期留学がおすすめだと思います。でも反対に韓国語を全く勉強したことがないっていう人は、
行ってからも話したりっていうことがあんまりできないんで、コミュニケーションも取れないってなると友達も作るのが大変だし、そうなると1ヶ月2ヶ月ってその人には特別もっと短いものになってしまうと思うんですよ。なので韓国語が全くできないっていう人は1ヶ月2ヶ月の短期留学、語学留学ならなおさらおすすめじゃないです。1ヶ月2ヶ月で韓国語の実力が急に上がるなんてのはほとんど不可能に近いと思ってます。なのである程度の韓国語はできる上で行った方が勉強にはなるんじゃないかなって思います。あと帰ってきてから勉強しないようになる、忙しいとか、まあいろいろな理由で勉強ができないっていう子には1ヶ月2ヶ月の短期留学ってちょっと金銭的にもいろいろもったいないんじゃないかなって思います。学費は多分学校によって全然違うと思うので、どういう学校に留学するか、どういう留学会社を通じて留学するかっていうのを調べてもらって、その金額だと思います。でもそれとは別に生活費、お小遣いにあたるお金があるじゃないですか。そのお金としては、私がその留学って1ヶ月にどれぐらいお金かかりますかって聞かれた時に、日本で生活するのと同じぐらいかかりますって言ってます。その理由として、日本でも生活してもお金を節約すっごいする子と、あればある分使っちゃうって子っていると思うんですよ。日本で節約してほとんど使ってないよって子は、別に韓国でもなかったらなかったなりに節約して絶対そのお金で生活すると思うんですよ。留学しててもめちゃくちゃお金使ってるって子もいれば、まあ、その子は日本でもそれぐらい使ってないと思います。めちゃくちゃいろいろ買い物してってする子もいれば、全然全く使わないって子もいます、自分がどれだけ使いたいかだと思います。なので基本的にはその学費を調べることと、どういうホームステイじゃないならそういう泊まるところの家賃とか、その費用プラス自分が使いたいお金っていう感じで考えたらいいんじゃないかなと思います。はい、最後まで見てくださってありがとうございます。では次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。